元プロ野球選手村岡浩一さんによる野球教室が29日多久市の南部小学校でありました。村岡さんは佐賀市出身です。1982年にドラフト3位で太陽に入団し内野手として活躍しました。実技指導前の講話では2軍から1軍へと上がる大変さを紹介し、諦めなければ夢は叶うと児童に呼びかけました。この後村岡さんは4年生から6年生までの64人に野球の基礎動作などを教えました。実技ではキャッチボールが一番大事と説明し、投げ方を丁寧に指導しました。また打撃のコツもアドバイスしていました。この日は野球経験がなくても楽しめるミニゲームを行い、子どもたちは歓声を上げながら楽しみました。